全員規律はしっかり守ってね。問題ないよ。問題いや悪いね。僕は別に信徒じゃないよ。分かった。無駄だ。問題な。これで分かったでしょ。信号は安定。いつでも行けるよ。命令、目を殺せ。これこそがイベリアのデストレッツァ。強化した。私のために歌え歌え。私の得意技を見せてあげる。私のために歌え歌え歌え。いい場所ね。指示はあるかしら。私の得意技を見せてあげる。鏡に映る少女の顔が見えるか。いい場所ね。罰を受けるべきだ。では夜の帳に戻り込む。ここにしようっと。強化した。いい場所ね。聞け、私の声、歌う。空を舞う感覚味わってみない？ああ。私から逃げられると思っているの？指示はあるかしら。私は闇より現れる。すぐに終わる。いい場所ね。指示はあるかしら。私の声、強化した。いい場所ね。指示はあるかしら。主の名を掲げ、この私のために歌え歌え歌え。いい場所ね。オッケー。私の得意技を見せてあげる。演者はセリフの傀儡だ。ここにしようっと。指示はあるかしら。演者はセリフの傀儡だ。ここにし。私の得意技を見せてあげる。鏡に映る少女な顔が見えるか。では夜の帳に潜り込むとしよう。任務完了。正確かつ効率のいい式だったな、ドクター。